この動画は、ハグさんのトイドローンに、鳥の毛風船をくくりつけて、飛ばしてみただけの、ネタ動画です。実は、僕の家の前が、鳥さんたちの、おトイレになってしまったようで。君たちは嫌いじゃないんだけどね、できることなら、どこかの、田んぼや、畑に、投下していただきたい。もう、あっちもこっちも、うんちゃんだらけすぎる、じゃないか。ということで、ホームセンターで数百円の、目玉模様の風船で、鳥くんたちには、休憩場所を移動してもらいましょう。ランディングパッドに、見えなくもないですね。はい、出来上がり。ストローで拭いただけです。親父なので、息は切れますけどね。さて、いよいよ、ハグさんに吊るして飛ばしてみましょう。ホバリングさせて、目玉風船を、そっと、ハグさんにくくりつけます。H501 は、多少の風があっても、なかなか安定していますね。頼れる感じです。一方の H502 は風に煽られて傾いていますね。けなげに頑張っている感じがなんとなく可愛いかな。さて、いかがでしたか？このくらいの負荷なら、H502 でも、なんとか飛んでくれますね。他の方々の家もありますから、人口密集地域でなくても、H501 は飛ばせません。なので、H502 で、軽く試してみたところ、鳥くんたちは、一斉に移動してしまいました。ついでに、周辺に居ついていたカラスたちも、姿を消しました。目玉風船と、ドローンの音は、鳥くんやカラスにとっては、かなりの脅威なんですね。重ねて言いますが、僕は君たちのことが、嫌いなわけじゃないんだよね。うんちゃんは、山や川や田んぼに、投下してください。って、お願いしているだけなんですよ。